はい、はい、あ、すいません、あ、ちょっと緊張してますけども、はい、はい、はい、まあ、私、大和の中なんですけど、長く那覇に住んでまして、ちょっと福島のおじさんの法事で、ちょっとこっちに来て、今からまた夕方の便で帰るんですけども、ちょっと寄らし、こっち立ち寄らせていただきたい、一緒に声を上げたいなと思って。先週ぐらいですかね、沖縄で結構話題になったのが、オースプレイの訓練を一部佐賀に移転しようという話、これで、まあ、沖縄の負担軽減考えてますよという姿勢を見せながら、実はあっさりと佐賀については引っ込むこと、でこれ、これは地元の了解を得るのが当然であると、知事をはじめ地元の了解があって初めてこういうことができますよということを菅さんが何か言ってるわけですね。でこれ非常にみんなあっけに取られていまして、まあ、私も沖縄にオスプレイ来た時一緒に普天間のゲートにいましたけども、県議会議員自民党も含めて全員が座り込んでいたんですね。そこにオスプレイが飛んできた。で協定も違反しながら夜間の飛行もどんどん増え続けていると。でさらにまた伊江島にまた新しく空軍のオスプレイの訓練場も作るというような話にもなっていると。全くこれ本当に沖縄あんまり差別という言葉好きではないんですけども、ひどい状況かなと思います。うん、で、まあ、尾長さんのおかげで結構テレビでもね沖縄のこと取り上げられるんですけども、何か国と県の対立であると。で私たち大和の中はそれ上から見物していると。まあせいぜいよくて尾長さん頑張れ、沖縄頑張れ、いやそういう話ではないなと思うんですね。やっぱりこれみんなで考えることだろうなと、日本の安全保障についてですね。で昨日やっぱり福島の親戚たちとも話したんですけども、なかなか伝わらないこういうことが非常に難しいな。で一つだけちょっと苦言というかですね、私ここにいてちょっと辛いなと思うことがあって、カタカナの福島を守れ、これはですねちょっととても福島の、まあ、私は生まれてないですけども、やっぱり福島縁のある人間としてちょっとつらい。まあ、おじさんはずっと農業してきましたけども、4年間米の全量検査をやっています。そして私のその町では子どもたちの内部被曝もね毎年全員検査しています。ものすごいこれ乗り越えようとするね努力もあるんです。なんであんまり乱暴にこの福島危ない福島から逃げなきゃみたいなことではないと思うんですね。福島の人たちのほとんどはもう原発こりごりと思ってるんですけども、あまりそういう声にもう福島のもの食べないっていうような危ない、それでなかなかつながれないという思いがずっとあってですね、そんな思いもあるということはちょっと分かっていただきたいなと。でその上で、まあ、当然原発はですね止めていきたいと思いますし、何としてもこの辺野古の基地ですね、明日ぐらいから警視庁の機動隊もまた新たに辺野古のゲートに配備されると、これが安倍政権の答えなんですね。尾長さん の、 異議申し立てに対する、これを何としても、まあ、私も大和の中なので本当に私らの責任として止めていきたい。ぜひ頑張りましょう。よろしくお願いします。ありがとうございました。続きまして赤坂さん、赤坂さん、はい、お願いします。